どうもこんにちは、なっちでございます。本日はこちらですね、シェアとまだ使います。ラグドラパーティーにシェアと入れて追い打ちを使った動画を出してくれっていうのが意外と多くて、まあ、ラグドラとね、その追い打ちどれぐらい相性がいいのかっていうのと、まあ、ミトが消えてどれだけ変わんのかっていうね、そこですね。僕が思うのはやっぱりミトがいた方が安定感はあると思うんですよ。なんでかっていうと回復力がね、まあ、プラスがないのもありますけど下がってしまいますし、悪魔に弱くなっちゃうんだよね。まあほとんど貴族性がメインなんで、超破壊だとかスルトとか、まあ、そういうキャラクターが苦手なんですよ。ラグドラパーティーはキラー入らないんで、闘技場でいうと芝とかね、あの辺がすごい苦手なんで、まあ、リーダースキルの倍率はかかりませんけど、まあ、キラーで頑張るミトがね頑張るんですよね、そういうとこで。だからまあ闘技場ならやっぱりミトだけど、こういうね普通のダンジョンだったら追い打ち意外とありなんじゃないってことでやっていきたいと思います。今日追い打ちがありそうなダンジョンはミオンってなんかあったっけ、ヘルメス確かいたよね。まあ、やってみよう。 BGM ってあれなんですかね。あ、これなんだ、ちゃんと残ってるんだ。頑張りましょう。なんか Z コラボは確か戻ったんだよね。ちょっとさ、ノアの時から思ったんだけど、タッチペンをね、いつもと違うやつ使ってんだよ。ちょ、これ変えてくるわ。ピンポピンポ。タッチペンがな、あった。なんか毒増えてるし。やっぱりね、普段使ってるタッチペンじゃないとね、思うようにパズルがね、いかないんですよね。相性とかもあるんでしょうね。まあ毒もそんな痛くありません。はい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 、何キラーですかね。回復キラーですか。止める弾。マシンはね、キラー入らんのですよね。あ、でも悪魔か。悪魔だしガードブレイク入るんだね、こいつらは。じゃあ光全体とかにしてやろうかな。この BGM 流れてるとなんかさ、下品なこととか言いにくいよね。まあ言うつもりもないけど、なんか自分の発言を気にしてしまう。3回です。ディフェンディング。君はドラゴンとバランスだね。ドラゴンタイプと神タイプと、まあ、悪魔タイプも含めてですけど、このパーティーの前ではほとんど無力なんで、まあ、苦手といったらバランス単体とか逆にそういう感じですかね。トイトプスゲット。であとシェアとのスキルもあんまり相性良くないと思うんで、まあ、そこもなんか継承した方が良かったかな。まあ、回復5個作ってくれるっていうのはね、追い打ちにはすごいありがたいんですけど、このパーティー欠損の可能性すごい高いんで、ラグドラ使ってね回復5個狙った方が簡単じゃないかなっていう気はします。サンダルフォーンさんは神タイプですね。回復キラーもありますからね。ただこれ神バインドがシェア、あ、そう、神バインド、あ、そう、バインド受けちゃうんだ。これも違うんだよ。ミトバインド受けないんで、やっぱりそういうところもね、安定感に変わってきちゃうよなっていう。このシェアとにバインド耐性なんてあったらもうそれこそぶっ壊れなんですけど、意外と一人ぐらいはマシンじゃなくてもね、このパーティーどうにかなるんですよね。おった、光がない。光、あ、でも火が欠損するか。シェアと使えばよかったかなと思ったんだけど、まあこれはおとなしくラグドラ使って回復5個ないです。ただこれはシェアと使って色があるよね、多分ね。シェアと使えます。ありますね。よし、じゃあワンパン狙いましょう。初ラグドラパーティーでの追い打ちでございます。よし、まあこいつもキラー入らないじゃねえかよ。ダメじゃねえかよ。
紙タイプじゃないじゃん、そういや。電線だったらまだワンチャンありましたけどね。闇吸収困るな。闇吸収困るな。めんどくさすぎるんだが、ちょっと。ドラゴンラッシュ行きます。ミオンなんて知りませんもん。いや、ヘルメスなんて知りません、正しくは。ドラゴン、あ、でも、そうか。光吸収引けばいいんだな。闇吸収だったらやばいけど。ドラゴンラッシュのイルシックスをワンパンしましょう。最近イルシックスの出演率高いな。よろしくお願いします。このダンジョンは得意分野でございます。昔このダンジョンすごい好きだったんだよね、まあ、今も嫌いってわけではありませんけど、昔は経験値美味しいダンジョンここぐらいしかなかったんで、まあ、一番こう回りやすかったし、まあゼロオケが強くなかったっていうのが一番でかいですね。で、いろんなね、いろんなドラゴンのスキラゲもできますから、個人的にはすごい好きなダンジョンでした。はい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 。なんかあのピアノ聴いた後だとすごい違和感ありますね。どっこいどっこいどっこい。回復組む練習しとこうかな。こうしてこうしてこうして、ここに火を置いて、ここに回復を組むと。音いいよね、このね。ただ立ってってやっぱ組みにくいよな、なかなかな。ボフケタイスティーリアさん、こんにちは。ここに火を入れて、ここで追い打ちドーン。まあこんな感じができたらいいなと思っております。このダンジョンさ、デフォード置かずにさ、イルシックス置いてきたのってもうすごい悪意だよね。悪意の塊だよね。どっこいしょい。さあここですよ。早いな、一瞬だ。闇がないですね。まあ別に一色ぐらいなくてもね、このパーティー貫通できると思うんですけど、まあせっかくならということで欠損しますね、これはね。ボルメテウスでも打っときますか。アイスエイジですね、これは。一色我慢したくないんだよ。これでいこうか。そうか、無理にシアト使わなくてもいいのか。なんかその欠損することを考えたんですけど、別にこれで組んじゃえばいいもんね。はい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 。しかもなかなか組みやすい位置にありましたね。 OK、 お疲れ。君の猛威もね、そろそろ終わりを告げますよ。闇はダメなんだって。ただこれ闇消さなかったら多分いけるよね。闇消さずに、意外とあの闘技場のねゼログとかも油断すると耐えるんで、ちゃんとコンボは組んで闇の街にならんようにしといて、はい、さようなら。イエス、最初からこっち行っときゃよかったね。まあ、ということで、シェアとね、まあ、使ってみたんですけども、今回のジューンブライドで弾けたよって方は全然ラグドラパーティーに編成してもいいんじゃないのかなと思います。火力自体も出るしね。ただ完全を求めるならやっぱりここはバインドを受けない何かにした方が、まあ、安定感はあるかな。このパーティーだとバインド回復する術がないし、シェアとかね、バインドされると最大は消えてしまうので、倍率が。まあやっぱりミトかな、僕は。ってことでした。まあ編成ないとおかしいですけどね。シアトにしろミトにしろね。限定キャラだからね。はい。そんな感じでリクエストの多かったラグドラシアトでございました。はい。以上、ナッチでございました。バイバイ。